肉から美味しそうな香り。ローストコカトリスのピラフ詰めだ。無益なやりとりの後は何か創造的なことで埋め合わせだ。そこでまずはこの巨大丸鶏。ハーブソルトをすり込む、すり込む、すり込む。そしてお供えのついでに買っておいた冷凍ピラフ。ぎっしり満帆に詰め終わったら溢れてこないように竹串で塞ぐ。型崩れ防止に足を縛ったらオリーブオイルを塗って、予熱しておいたオーブンにインだ。ローストコカトリスのピラフ詰めだ。
肉から美味しそうな香り。